さあ、いじりーチャンネル初めての私、いじりーサンタが乱入してプレゼントを届けます。ちょっとですね、その前にライブどんななのか見つかんないように見てみたり、いろんなとこを見てみたりします。それでは、行ってみましょう。ステージ、大丈夫。ファンがいた。いますよ、もうここに。危ないじゃん。危ないです。教えてくれない。今日よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。先生、ありがとうございました。はい、エンナの、はい、私たち、つむりのエンナでございます。以後、お見知りおきを。イエーイ。今、楽屋前に。ベロで髪の毛洗ってあげるよ。ひかりさんが IG チャンネル出た時にですね、はい、ライブでもう舐めてほしいって言われたんで、でやってきました。まあ、これから乱入するんですけど、はい、乱入の時間をお聞かせいただいて、はい、でその後に舐めますね。今が9番目のダイダラぼっち、はい、どこで行ったらいいですか。ちょっと MC がここにあるんですけど、はい、ここがいいですね。さっきちょっと丸付けさせてもらったここで登場、乱入がいいかもしれないです。このアンバランスという曲終わりで終わりで、はい。え、時間大丈夫？ちょっと10分ぐらい撮ってるので、もう10分さすが、さすがバラエティー。あと20分後ぐらいです。やばいじゃん。もうそろそろです。早く舐めないとね。やばいっすね。やばい。一旦交渉しますから、今、はい、今マネージャーさん交渉してから、もし OK だったら楽屋前の映像があります。こちら。はい、許可をもらいました。マネージャーさんもこちらにいらっしゃいます。すいません、全面協力のもと、よくテレビでこういうことやるんですけども、はい、マネージャーさんを横につけるってことはあまりないんですよ。そうなんですよ。これだけ、ちゃんと許可得てますよってことをね、ファンの人に言いたいと思、はい、全然やっていただいて、じゃあ行きましょう。こちらですね、エンナさんの楽屋こうなってます。ファンの皆さんこんな感じです。楽屋1でございます。それでは行きましょう。オープン、ドーン。こんな感じ。うわー、こんなとこにいるんだよ。みんな、エンナってこんなとこにいるんだよ。マネージャーさん、カモーン。さあ、それではですね、こっちは誰ですか。これが、滝口キララですね。キララちゃん、はい、妹さんの方ですね。そうです。2000年に一度の美少女と言われた妹さんの方。そうです。なるほど。そして、すみません、奥のこちらは、こちらが、センターの美里です。あ、ミイラ美里さんですね。はい、なるほど。もう一回戻っていいですか。こちらの妹さん、すごくちゃんと綺麗に、ちゃんと貴重面な方ですか。そうですね、きっちりしてるタイプですね。見てください、カバンをここに置くことによって、この紙袋あなたたち入ってこないでよっていうことなんですよね。そして、家では多分やらないですけど、コンセント入れっぱなしっていうことで、秋葉原の電力をここで奪おうとしてるところですよね。さあ、そして、ミイラ美里さんは衣装も作ったりとか、こんなね、ちゃんとしてる人がね、楽屋でですよ、ゴミ箱に囲まれてるっていうところに座らなきゃいけないっていうことなんですね。じゃあミイラさん、ちょっと座りますね。ミイラさん、こちら、皆さん見てください、こちら。今手袋つけてますから触りますよ。これずらしますね。これです。皆さん、出番前に食べていたのがファミリーマートおむすび&おかずセット、税込み298円。そしてここにあったものだけを食べて、今皆さんのためにライブをやっています。これしか食べてないって、これは夕飯に取っとくのかな。そしてこっちは、これが滝口ひかり。出ました、滝口ひかりさん。いじりーチャンネルで私舐めてもらいたいとおっしゃってましたということで、舐めに来たよ。声がでかい。
つけてるんですか。やばいっすね、それでも。マジかよ。え、まさか。ビジネさん。なんだろう。嘘ですよね、それ。メガネですよ、それ。こうでしょ、こうでしょ。あなたに触れてる感じがする。行くぞ。ひかりちゃん、ちょっとだけお邪魔します。もう あと10分で俺出なきゃいけないからステージ、はい、ステージ出る前だよ。あ、ちゃんとこれやってるタイプ。これあまりいないアイドルの中でもこれいい方ですよ。いい方、素晴らしい。おっと、やばいぞ。世界がこんな状況じゃなかったすぐ行ってるとこだったけど、よかったな。もう今日はもう、あ、何あれあれあれ、クちゃん、これして、はい、これ手を、これしてきたの。これしてきたの、今日。ちょ、おじさんも、おじさん、もう入れていい。ほら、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 どうだ。ゆっくり来てるよ、ほら。ほら、ゆっくり、ほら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 どうだ、今どうだ、どんな気持ちかな。戻すじゃん、戻すと思うじゃん、戻すと思うじゃん。戻さないんですか。なんかどうする、こういうの用意する、こういうの用意するじゃん。これは家を出るときに持ってた。何ですか、ジップロックでしょ。ジップロックあるじゃん、これ入れるじゃん、これ何するんですか、これ。入れるじゃん、これちゃんと閉じるじゃん、もう絶対にね、はい、絶対にもう安全じゃん、はい。まさかはゆりさん、そうですよね。約束通り、なめに来たよ。あれ見てる。めっちゃ食べてる。マネージャーさん、OK ですか。OK です。OK、はい、わかりました。優しく返すからね。全然優しくないですよ、それ。俺はダメですよ。これ、痕跡残しとかない方がいいから。あ、元に戻した方がいいんだよ。何にもなかったと思うもん。何にもなかったと思う。何にもなかったようにしてなきゃダメだから、完全犯罪っていうのは。完全犯罪。じゃあちょっとそろそろ進みましょう。本番に備えてると。これから乱入します。交互期待。さあ、いよいよエンダにドッキリを仕掛けますよ。あっし、皆さんが、皆
に私座らせていただきました。皆さんこれあのチェキはどんな楽屋なのかって気になるじゃないですか。私楽屋に入っております。ねちょっと待って、この3人のうちに被害に遭ってるのはたった1人だけです。まさかの。それがイジリチャンネルの中で、逆に私舐めてもらいたくなってきたと言ったお姉さん、あなたです。マジで、はい、ある方法を使って舐めてます。何かを舐めてます。何かそれが自分のね。今ですよね。今ですよね。お楽しみで。全部楽屋もマネージャーさんと一緒に許可を得ながらやっておりますので。さてクッス、はい、成功しました。成功しました。よかった。ありがとうございました。やっぱり急に大人が入ってくると、はい、少女たちは本当に怯えるんだね。めちゃくちゃ怯えてましたよ。うん、いやでもいじりチャンネルもねファンの方がほとんど見てくれたんで、はい、嬉しかったです。嬉しかったです。はい、またぜひ見ていただきたい。はい、そしてこうやって今出てくれたらですね、アイドルのところにまた、ライブに急にお邪魔するかもしれませんので、はい、出て行っていただいたアイドルの皆さんは本当に日々。怯えてライブをしてください。はい、さあということで、ここクス、はい、ここの会場はこの壁にアイドルがサインを、サイン、秋葉カルチャーズ劇場っていうのは、うん、これでライブやったアイドルさんはみんな帰りにこうやってかけるんですよ、サインを。でもライブをやった人でやればいいんでしょ。そうです。やってきましたか、10分ね。やりましたけど、頑張って持ち時間ありましたから。突撃しただけですよ。いいですよ、書きますよ、せっかくなんて。でもスペースがさ、見たら空いてないんですよ、すごく。もう、いや、本当どういうとこがいいですか、伊集院さん。楽屋からこう出てきた時、ここじゃない、ここ。やっぱそこがいいですかね。サイン書いちゃうよ。はい、書いちゃうよ。いや、めっちゃおもろいっすね、これ。やべ、伊集院さんのサインだ。やばい、書いたよ、伊集院。めっちゃ面白い。伊集院イジリーチャンネルって書いちゃう、ここに。あ、そうですね、チャンネル。チャンネル書いちゃっていい。大丈夫、大丈夫です、はい。めっちゃ面白いじゃないですか、マジで。いいっすね。めっちゃいいっすね。これで登録してくれる人が増える。はい、イジリーチャンネル。もう楽屋出たら分かりますからね。楽屋出た瞬間、楽屋の前に。ステージ入口にイジリーチャンネルありますからね。楽屋の前にいいや。楽屋の前にイジリーチャンネル。こんな目立つとこに書いちゃいました、ね、イジリーさん。はい。また行こうか。そうですね、またちょっと違う会場にも乱入したいと思います。はい、はい、じゃあ帰ります。帰りましょう。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。乃木坂46のメンバーがすごいゲームでしょ。白石さんにちょっとペロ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 。まさかテレ朝の顔になるとは思ってない。斎藤千春さんの顔に、はい、やったー、すごい。ブリーフ一丁、知らないおじさんで斉藤優里ちゃんに向かって、これアウトですよ。出入り禁止でも出るぞ。チャンネル登録をお願いします。